神の懐に抱かれる割り物通じ、湖の神に感謝し、いなんとお神酒と共に祈りとを捧げます。遠い祖先のように立派に祈りとを述べることはできませんが、身ぐるみと共に神戸を垂れて、こうして感謝を述べているものです。